ポテトとナゲットどっちもうまい。どうもチャップです。スプラトゥーン2をプレイしていきたいと思います。ということで今回は地獄のアルバイトサーモンランに参加していきたいと思います。さあ頑張っていきましょう。レッツシャケシャケ。いうことでよう言うてんな、レッツシャケシャケってまあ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 、ようわかりませんけれども、とりあえず、冷凍を100にしてきたんです。ちょうどいい、ちょうどいい3桁やん。こっからどうやって達人の良さを見せていくかというところがポイントですね。よし、鮭の集落をね、ねじ潰しに行こう。もうゴリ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 ね、黒胡椒を削るようにイクラを大量収穫していきたいと思いますと。さあ、鮭殺しチャップの異名が発動するか、あれですね。いくら取りに失敗した男というね、ダッサ異名につくか、どっちかですね。二択ね、一択ですね。よくわからんこと言ってますけどね、頑張っていきましょうか。満潮でもね、ただシンプルなあれやね、一回やね。よしよしよし、おいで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 。と、いませんね、こっちにはいないと。右か正面やな。正面ちゃうか、これ。あー、いないな、いないな。あれ、全然おれへん。どこにおんの？あれ？僕のクリアリングミス？これ、シンプルなやつ？全然おれへんわ。あー、傘がいるわ。ここで爆発してやりますわ。踏み方をしに任せて、跳ね返して倒しましょう。あ、いいんじゃない？おー、おい、ナイス！最高！いい感じですね。まあ、みんな達人やからね、達人の腕前存分に見せていただきましょうよ。モグラーニョは、モグラーニョとあいうちかな？そんな感じがしますね。これちょっと遠いかな。いや、まあいいや、一応取っときましょう。あ、爆弾ありがとうね。あ、このおじさんは？このおじさん、逃がしてもいいか。バイバイ。逃がしてあげましょう。僕のイクラもね、パチクっていきましたよ。あ、さあ、この爆弾のおじさん、ここで倒して、あー、無理チャップでしたね。ドカーンってね、これ危ないですから、次確実にしてみましょう。オッケー。で、ここにもおるな。倒せるかな。あ、無理チャップですね。あと、いつもギリギリがね、攻められへんね、これね。これ、シュー、タイナイス。ノルマ達成できそうですね。ちょちょちょいのちょいって。さすが達人やね。チーム達人になれば、こんなもんちょちょいのちょいやん、お前。ジョイフル君や、ジョイフル君。ジョイフル君ジョイ君やね。あの、肩パッドお化けがどっかにいるみたいなんですが、どこかな、怖いな。倒しといてあげたいですけど、でも時間ないからいいから、もう近場を攻めていきましょう。近場をね、近場を攻めて、近場を攻めて、傘に雨を降らされちゃう。もうめちゃくちゃメロンソーダされてますね。メロンソーダ、メロンソーダされすぎて、人生メロンソーダになりそうですけども、糖尿病になりそうですね。さあ、生き残ることを優先して、ぴょんと飛び越えちゃったりしちゃっとして、おしゃれにボンボン投げちゃったりして、いくらが溶けていきましたね。はい、無事にファーストウェーブクリアいたしました。さあ、第2面ですね。何事もないまま終わっていくかな、このまま。普通に満潮になることもなく、シンプルな、あれですね、鮭登場、鮭飛ば、うん、シンプルな感じで終わりそうやね。シンプルイズザチャップという言葉をお送りしておきましょう。さあさあさあ、そこだけかな。僕スペシャル何？スーパーチャップか。これ跳ね返して、ここ1キル取って、ナイスでーす。お、やばいやばいやばい。ほんま、こじゃけ最強説あるからね。気をつけなあかんで、ね、ほんまに。こじゃけ舐め取ったら一撃でやられるからね。これ跳ね返して倒せたでしょ。オッケー。さあ、他に鮭は来てるかな。まだ来てないっぽいですが、どうかな。ナイスだけしとこうと。この適度にする意味のないナイスね。あ、傘が多いな。傘分けが多いですね。オッケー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 。傘だらけですね。これ普通に倒せんじゃないか、これ。あ、ナイス。おっとおっと、ヘビおじさん、今日も顎がしゃくれてるね。いい具合にエッジ効いてるわ、ほんまに。はい、ナイス。あ、完璧やね。完璧な連携感じゃいますか。あ、爆弾おじさんも来てますね。リーゼント膨らましてるね、今日も。ヤンキーですね。これヤンチー、噂のヤンチーってやつですね。爆弾食わせれるかな。あー、無理チャップでしたね。これ爆風でキル取れるのかな。あ、無理っぽいな。あ、爆発しちゃったの味方なんていうか、大丈夫か。これこっち回って、ここでスーパーチャップ。そしてすぐ逃げていきたいんですが、バイバーイ。なんかあんまり意味のないスーパーチャップしたような気がしますね。ハープミー、ありがとう。さあさあさあ、ここで回収して回収して、あ、結構いい具合に集まってるんじゃないですか。肩パッドおじさんもそこにいるんですね。おじさんだらけですね、本当に。鮭やってたらおじさんばっか。シンプルにおじさんですね。よし、肩パッドおじさんはまあ回避しつつ的確に金を収めたいんですが、ラスト1個いけるかな。無理っぽいな。4秒。あー、無理キャップやね。ナイスだけして生き延びましょう。ポンポンポンってクリアはできそうですね。26個となかなか集まってますね。いい感じよ。僕のトークも腕前も全ていい感じよ。ねえ、そうでもないかもしれませんね。あ、シンプルに終わると思ったら満場やで、これ。
満潮もね結構攻められるからね注意しとかなあかんよ。さあみんなおいでおいで、どんな感じかな、どっから来るかな。満潮はねきついですけど、うまいことすればゴリゴリ集めれるからね、そこら辺をねしっかり肝に銘じてね達人の技見せていこうと思う。はーい、エッジの効いたアゴおじさん倒しました。でこのパックンチを倒すだけですね。あとはいボンブどうぞいただきます、ごちそうさまでした。ということでダイングがないわ鉄板おじさんもいいんじゃんか。危ない危ない危ない、ほんまに僕いくら持ってないしな、シンプルに。肩パッドおじさんもおるわ、インクがないシンプルにインクがないぞ。投げ入れることはできるのか、1個でも入れとこう。よしよしよし、後々ね厳しくなってくるからね。うん、あそこに鉄板の人もおるけど、さっき肩パッドおじさん倒しておいてあげたいんですけどね。入ったんかなあれ、入ってないな。サイド入れるの難しいですね。よし爆弾おじさんゲットしていい感じですね。タワーの人も倒しておかないと後々モリモリされていくからな。僕が倒しておこう。よいしょよいしょよいしょ、トルネード戦場ですからね。こんだけ緑がメロンソーダ味になっていても、緑がメロンソーダ味じゃない海がメロンソーダ味になっていたとしても、この扇風機のねこの洗浄力よ、圧倒的洗浄力、パーンってええ音やな、何回でも快感を味わえますね。パーンってええ音してんもん、パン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 と言うてますわ。大丈夫かい、この人爆破させてスーパーチャップでね僕が助けてあげる。行くぞ、待ってよ、スーパーチャップ、おはようこれでいい感じじゃないですか。よし、肩パッドの人ずっとあれか、肩役があれなんですね、へばりついとるんですね。バレちゃうか、レッドブルめっちゃ飲んでんじゃん、あこの人めっちゃ来るやん早く頭を爆発させてよ。あー無理チャップね、でもクリアはできそうですね。逃げてクリアいたしましょう。はい、ナイス、完璧ですね。もう余裕ちゃいます、達人のバイトもちょちょいのちょいですよね。1レスしちゃったんかな。もう真の達人言うたら僕のことでしょ、達人の上行ってるかもしれん。なんでしょう、達人とかかもしれんね。めっちゃしょうもないね。でも全部20個以上集めれたのはいいかな。うん、見てください、このバケツさばき、洗濯機さばき、人差し指の上でトゥルルってなってますからね。それぐらいいくらも綺麗に回してやりましたよ。19個の526の1の1、綺麗ですね。いい感じで今回も終われそうです。はい、ということで、今回は会場集落でいくら集めしてまいりました。ウェーブ1とウェーブ2とシンプルで、ラストだけ満潮という、ちょっと味の効いたね、塩コショウでアクセントがついたようなステージ構成でしたね。全く意味わかんないんですけどね。まあ、シンプルな感じやったら、こせますね。うん。そんな感じがしますね。シンプルやったらシンプルに越せる、つまりシンプルイズザチャップという動画でしたね。よくわかりませんはい、ということで今回この辺で終わりにいたしましょう。皆さんご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録、コメント、高評価お待ちしております。ではバイバーイ。